憲法で健康にのコーナーです。毎日の暮らしをもっと素敵にヘルシーにするために漢方薬を取り入れた生活をしてみませんか。浦和、大宮、所沢をはじめ埼玉、東京で7店舗を展開する漢方専門一心堂薬局に漢方薬の知恵を紹介していただきます。では今週も一心堂薬局小木秀之先生にお越しいただいています。小木先生、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それでは早速なんですが、はい、立春を過ぎたとは言ってもちょっと寒い日が続いています。最近の相談で多い疾患などご紹介いただけますか。はい、やはりまだまだやっぱり寒いですから、循環系の、高血圧症の方やっぱり多いですよね。であと耳鳴り、あと膀胱炎、あとリュウマチ、腰痛などのこの痛みの疾患ですね。であとお正月からの流れでやっぱりこうダイエット、ダイエットの相談、こういうふうな相談も多いんですね。はい、そうなんですね。ちょっとお正月太りしちゃった方のダイエットっていう感じですかね。そうなんですね。はい、はい、でも今日はその中でも耳鳴りについて教えていただきたいなと思うんですけど、はいはいはい、まず耳鳴りとはどういうふうなものかと言いますとですね、まず実際にこう鳴ってない音がですね、鳴ってるようにこう聞こえる現象、これが耳鳴りなんですね。はい、はい、でこの耳鳴りの原因何って言った時にはいろいろあると思うんですけども、まず外耳炎や中耳炎、難聴、メニエリス病などのこの原因がこうある場合は、もちろんのことですね、やはり高血圧だとか、あと脳腫瘍などの病気がその原因で耳鳴りが起こる場合もあるんですね。はい、であとその他ですね、やはりその、ストレス等が原因で、自律神経を乱して耳鳴りになってしまう、そういうふうなことが言われてるんですね。はい、ストレスとか、はい、あと疲れっていうのも関係してくるんですね。そうなんですね。やっぱりこうストレスがかかるとどうしてもやはりこう自律神経のバランスを崩してしまうんで、この自律神経のバランスの崩れが結局聴神経に何らかの影響を与えて耳鳴りを起こしてしまうということなんですよね。自律神経って本当にいろんなところに悪さしますね。そうですね、結局体を操っているのはその自律神経ですから、はい、これが狂っちゃうとやっぱり操縦桿がね、狂っちゃうとやはり運転できないのと同じで、はい、本当に肝っていう感じなんですね。そうなんですね。はい、なるほど。で、今日のその耳鳴りに関してなんですけども、症例とか実際の、はい、患者さんのお話とかも伺ってもいいですか。あ、結構です。はい、でその前にですね、はい、耳鳴りの方に多い自覚症状をちょっとご紹介させていただきたいんですが、そうですね、ぜひお願いします。はい、まず耳鳴りでこう悩みの方にですね、多いこう、自覚症状を訴えられるものとしましてはですね、はい、やはりその金属高い、比較的高い金属音が常にこう鳴ってるというふうに訴える方、はい、あとジージーというこのセミの鳴くような音がですね、常にこう鳴っててですね、気になってしまうという、そういうふうな訴えの方、あとですね、このぼーっとこう耳が詰まった感じ、トンネルに入った時のような、なんかそういうふうなこもった感じがするという方もいらっしゃるんですね。で、あとやはりその、耳鳴りになっている方で、やはりそのほとんどの方が言われるね、やっぱりこう静かなところにいると気になってしょうがないとか、あとその耳鳴りが鳴っているので眠れないとか、あと疲れると耳鳴りが大きくなる、こういうふうなことを、自覚症状として訴える方が多いんです。なるほど。はい、うちの母もよく言ってます。疲れると耳鳴りがするっていうふうに言っていて、はいはいはい、ちょっとコロナの関係で会えてないので、最近の話は聞いてないんですけど、はい、ちょっとどういうふうにしたら改善ができるのか、漢方薬でもし改善ができるのであれば進めたいなと思うんですけど、そうですね、はい、今日お二人の方症例ご用意してますので、はい、ちょっと参考にしていただければ、ぜひ、はいはい、お願いします。はい、じゃあお一人目のですね、耳鳴りの方の症例なんですが、はい、まずキーンという金属が常にこう鳴っててですね、で特にこの夜気になって、静かな部屋にいるともう気になって気になってしょうがないと。でやはりこの方もですね、疲れたり、あと水分を多く取りすぎた時に大きくなるような感じがするって言うんですね。で胃腸が弱くて下痢しやすい、でめまいがたまに起こしてしまうと。であとこの方6年前に腎炎を起こされてということを
であとご相談時にですね、病院の方からはビタミン B12 と、うん、まあ、内服薬でですね、アデホスという、まあ、内服薬をいただいてたという方の症例なんですね。でこちらの方にですね、服用していただいたお薬がですね、行慶十漢湯というお薬なんです。でこの方の、まあ、経過をちょっとご紹介しますとですね、服用しましてまず1ヶ月経った時点でのコメントがですね、胃腸の調子が良くなってですね、便も形になる、なってきたと、はい、まあ、ちょっと便がこう軟便気味の体質であったんですが、便も形になってきた、胃腸の調子がまず1ヶ月の中では変化があったと。なるほど、はい、で3ヶ月経過した時点ではですね、耳鳴りが時々小さくなってですね、めまいもこの1ヶ月間全く起きなかったというコメントをいただいたんですね。すごい、はい、でさらに6ヶ月経った時点でのコメントがですね、この週に 1,2 回しかこう耳鳴りが起きなくてですね、うん、はい、で気分的にもですね、イライラしなくなったと、うんうんうん、はい、で13ヶ月経った時点ではですね、この耳鳴りの音、これが気にならなくなってですね、以前悩んでいた他の細かい症状もですね、落ち着いてきているという方の症例なんですね。耳鳴りだけじゃなくて、はい、他の部分もなんですね。なるほどね、はい、なんか便っていうのもね、はい、いいですよね。便のたんびに、ああ緩くて、ああまたお腹の調子がっていうふうになっちゃうより、はい、きちんと形になって、はい、便通がいいっていうのはね、健康のバロメーターですよね。そうですね、やはりその便は健康のバロメーターなんていうふうな形でよく言われますけども、うん、まあ、その通りですし、うん、あとやはり漢方のですね、場合やはりその耳鳴りでお悩みで治療してるんですけども、うん、やはり体全体の状態を捉えて、まあ、治療していくような形なんですね、漢方というのは。ですからいろいろこう耳鳴り以外に関してのこのお腹の調子であるとか細かい症状なども良くなる、まあ、そういうふうなことなんですね。ね、はい、耳鳴りの治療してるんですけれども、まあ、便通も良くなって腸の調子も良くなってっていうことですね。そうなんです、はい、全体的に体の調子が、ね、整ってくるっていうことなんですね。そうなんですね、これが漢方の良さなんですね。なるほどなるほど、はい、両家移住つかんと、そうですね、はい、漢方薬の名前が難しくて、はい、そうですね、漢字が並んでますからね。今回はこちらの漢方で改善が、そうですね、この方の場合ですね、はい、もう一方の症例も教えていただけますか。はい、了解しました、はい、じゃあ、2人目の方はですね、はい、1年前からこの耳鳴りでお悩みの方の症例なんですね。でこの方もですね、自覚症状としましてはこのキーンとかですね、あとジーとかいう音がですね、でこの方の場合は左耳で鳴ってると、まあ、常にこう鳴ってるっていうんですね。で耳鳴りはですね、夜にこう強くなるケースが多いと、はい、ですから夜辛い状態が続くんで眠れない時が多いんだと、うん、もうイライラもう本当に精神的に良くないと言ってましたね。であと後頭部、あとその肩ですか、うん、この部分がちょっと、まあ、凝るということもおっしゃられてましたし、であとこの方血圧高いんですよね、はい、で病院の方からも高圧剤をいただいているということで、うんうん、まあ高圧剤を飲む前っていうのは上が158の下が93の血圧があったと、うん、すごいですね。そうですね、上も下も本当に高くてですね、であとその頭痛したりめまいしたりすることが時々ありますと、うんうん、であと肝機能がこの方は低下してですね、 AST、ALT、あとガンマ GTP がちょっと高いということもおっしゃられてました。でこちらの方にですね、服用していただいたお薬が、はい、サイコカ龍骨ボレートというお薬なんですね、はい、でこの方の経過なんですが、まず2週間経った時点でのコメントがですね、はい、まず凝りが良くなったんですね、この後頭部と肩の、うん、はい、で1ヶ月半経った時点ではですね、このキーンという音が少しだけ小さくなった感じがすると、で寝つきも良くなってきましたというのが1ヶ月半のコメントなんですね。で4ヶ月経った時点ではですね、血圧も下がってですね、上が140代下が80代で最近安定してますと、で頭痛も起きないんですよっていう、はい、ことをおっしゃられたんです、はい、で7ヶ月経過した時点では耳鳴りも昼間はほとんど気にならなくなってきましてですね、うんうん、で夜もぐっすり眠れるようになったと。あ、よかった、はい、うん、で11ヶ月経った時点ではですね、ほとんど耳鳴りは気にならないと、うん、はい、でたまになることはあるんですが気にならないと、うん、はい、で最近ではこの付随症状であるその頭痛だとかめまいをはじめ血圧、
こういうふうな体全体の調子が良くなりましたというふうな方の症例なんですね。はい、やはり体全体の調子が良くなるんですね、ここでもね。そうなんですね、はい、素晴らしいですね。なんか血圧がたった4ヶ月で140、80代ってすごいですね。そうですよね。そうなんだ、はい、ちょっとこれは気になるなっていうことがあったらぜひご相談いただいて、はいはい、その一箇所なんだろう、西洋の薬みたいに一箇所バンとやっつけるのではなくて、はい、体全体の調子が良くなるっていう、はい、ね、効果もありますからね。そうなんです ね、はい、これは本当にぜひ皆さんに知っていただいてご利用いただきたいですよね、はい、そうですね、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。ここまで小木秀幸の漢方で健康に、今週も一心堂薬局の小木秀幸先生とお送りしました。小木先生ありがとうございました。 ありがとうございました。